皆様、こんにちは。宝塚ルームへようこそ。宝塚歌劇の様々な情報をお伝えしております。当チャンネル、ショート動画にてお伝えしておりました花組公演の続報など、公演情報をお伝えしていきます。よろしければ、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。さて、宝塚大劇場公演ミュージカル「ロマン歌方の恋宝塚スペクタキュラーアンシャントマン華麗なるパルファン」現在公演が中止となっております。公演の中止期間が1月10日から1月16日となります。チケットの払い戻しなど詳しくは公式サイトをご覧ください。次は公演再開のお知らせです。現在1月6日から1月12日まで公演中止となっております。宙国宝塚バウホール公演バウドリーミング夢うつつの先につきまして、1月13日より公演を再開することが決定となりました。また公演に関して1月17日から1月21日まで追加公演が決定しました。詳細は次の通りです。チケットの詳細などは公式サイトをご覧ください。そして今入ってきた情報です。星組東京宝塚劇場公演ロマン楽劇ディミトリ初光に散る紫の花メガファンタジージャガービートにつきましても、先ほど公演の再開のお知らせが入ってまいりましたのでお伝えしていきます。星組公演に関しまして、1月14日より公演を再開するとのことです。宙組星組公演ともに再開できることになり、本当に良かったですね。この動画をアップした時にはマカゼさんのコンサートのみ公演中という形です。何やら連日楽しいものになっているようですね。私は見れないので、また公演の感想など教えてください。それでは今回の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。